こちらが先週開けてみて外れていない蛇腹の綺麗なものです。でこちらは2週間ぐらい使って吸い込みが弱いなと思って見たら、ここの白い部分がボンドみたいで外れています。前は2年ぐらいもっと使ったかな。外れたことはないし欠陥品だと思います。皆さんも注意してください。ちょっとお願いがあるんですけど、この箱の中にはこれしか入ってないです。この延長のパイプがなくて、どうやって使いますか？これで。どういうこと？どういうこと？これだけで出てるの？お願いします。